606回竹井てる子チャンネルテレラジオ青春野菜、見ていただいている方どうもありがとうございます。さあ今日はですね、まあこの竹井てる彦チャンネルテレラジオを、立ち上げて毎日配信させていただいて今日で606回目でございます。約1年半ぐらいやらせていただいてるんですが、その中でまあこのチャンネルに対してとか、それからまあセイベジのイベントをやることに対してとか、まあここ最近まあいろんなご意見を、いただくようになりました。それに対してまあ僕もそれに対して答えたりこうしてたんですけど、最終的に、まあ僕の結論というかどうするかっていうのを出しました。その前にですね、まあ竹井てる彦芸人36年やってきて今こうなってるのはどういった経緯なのかっていうのをちょっともう本音で語らせていただこうと思っております。そんなもん聞きたないわ、知らんわっていう方もおられると思いますが、まあまあ言わさせてください。まあ僕が松竹芸能に入って、そんで漫才ビッグブラザーズというコンビを組んで、まあそれでまあ関西の数々の賞を総なめさせていただいて、その中で、森脇健児さんというまあ松竹の先輩と、出会いがありまして、まあいろいろお世話になりまして、その僕も漫才解散したりとかいろんな中で、まあピンでいろんな番組をやらせていただいたり、まあそこでまあ森脇さんと東京で、夢や珍宝堂とかいう番組とか、夢がもりもりとか、まあ関西でもまあテレビでライブ報復 Z とかザマーカンカンとか、まあいろいろこうご一緒させていただくようになりまして、それでまあその KBS 京都の青春ベジタブルっていうのを、まあ森脇さんの演出で、最初は、遊びに行こうって言って、ちょっとしたコーナーだけをこう出していただいて、そこからこうメインで、サブで丸2時間出していただけるようになって、その後に、まあ、森脇さんは東京の方で笑っていいと思うとか、決まって全面的に東京で、やる。それの留守を預かるのが俺が、まあ竹井てる彦が座長になって青春ベジタブルやるようになって、まあそこでまあ番組は青春ベジタブルが終わって、僕ら後にビッグブラザーズのラジオマーケットっていう、実は、その KBS 京都青春ベジタブルの時間枠で10時から12時までのやってたんですよ。まあまあ、そこはあんまりちょっと話は触れなかったんですけど、まあその前にこの青春ベジタブルが、時期があって、まあ終わってしまうということで、まあそれで、まあ、作家さんの、まあ、加護という、鹿児島さん、その人が、の提案で、まあ、ちょっとみんなで集まってもらおうや、リスナーにとか、その時ベンチウォーマーズ、まあ TKO とか、その時まあ他の、もう全員辞めちゃったけど、まあ残ってるのは TKO ぐらいですけど、まあそれらを率いて、丸太町橋の下でイベントやって、まあ本当に警察が来るぐらいの人数が集まって、まあそこで、まあ毎年やっていこうや、っていうことを言いながらも、まあまあ、それぞれがね、年数が経っていくごとに、芸人辞めていったりとか、まあいろんなことがあって、だんだんちょっと疎遠になっていって、ほんでその中で僕も松竹芸能を30歳の時に辞めたんですよ。まず一つは何かって言ったら、この性別、森脇さんが帰って、で、いつでも帰ってこれるよっていう、なんか、ふるさとを、なんか、なくさしてしまったっていう責任。それと、僕自身がこの番組に対してすごく青春、本当思いを託してたものをなくなってしまったことに、ね、時期が時期であって、まあ、ちょっとまあ、中堅にもなってきたし、そんで、まあ、若手がどんどん出てきて、で、僕もレギュラー番組が、こう、なんか、減っていって、で、俺、どうしようと思ってた時に、実家がね、まあ、親父が死んじゃって、まあ、兄貴が、後を継いで、まあ、建設業やってたんですけど、まあ、それが、まあ、事業失敗して、もう、借金だらけになって、まあ、1000万近く必要なんや、言った時に、まあ、俺ももう、落ち目の時で、
どうしよう、これ、家を、もうやめて、家を手伝うか、いや、そんな手伝ったって何の助けにもならん、みたいなところで、正直で、まあ自分の中での甘えでもあったんですけど、焦って、松竹でこのままおったんでは俺稼がれへんと思って、まあ俺自身への扱いみたいな、んでまあプロダクションの流れみたいな見て、その時にまあ吉本さんからちょっと声かけていただいて、その時吉本やったなって思いで、まあ移籍したんですよ。まあその時にまあいろんな松竹からの圧力があったりとか、それでまあ関西でまあ在阪のテレビ局で仕事するのはちょっと吉本側ももういろいろもうちょっとややこしから武井東京行けと、まあ今騒がれてる大崎会長、吉本のね、その時はまだ会長ではなかったんですけど、社長でもなかったんですよ。ほんで、東京行って、ほんで、まあ、ダウンタウングループ、今田さんとか、東野さんとか、130R とか、山崎さん、法政さんとかの、テレ朝のポンチーズという番組に放り込まれて、そこでいきなり、まあ、東京の生活が始まったんですけど、まあ、はっきり言って、まあ、前にも、さっきも言ったように、自分の甘えであったりとか、環境のせいにしたりして、何にも実力がない。それはもうなんか、爪痕残すこともできず、萎縮した自分もあって、まあそこに、番組はテレ朝のポンチーズという番組が終わって、別に今田さんとか東野さんとか、そこから後に仕事するとかいうこともなくなり、それで、まあ、実家の方も結局、まあ、借金で、まあ親父が建てた家を、手放さずあるを得なくなって、実家がなくなってしまって、まあそんな部分で僕もちょっともうやけくそになって、まあそっからちょっともうなんかようわからんけど浅草で店やったり食うていかなあかんから、でそれやりながら芸人やって吉本でもう一ついかへん、どなんなってんねって言ってる時に、まあ松竹芸能のマネージャーから連絡が来て、まあその時松竹を辞める時に止めてくれた加藤専務という方がおられるんですけど、その専務が戻ってを入れって言ってるわとか言った時に、俺すごく、ああ、もう、って言って、まあ、戻らせていただいて、ほんでまあ東京で活動してたんですよ。ほんでまあ、その時に、まあ、森脇さんとかは、もうあんまり付き合いもなくなって、森脇さんもその時に東京撤退して大阪に帰って、そんでまあそういう付き合いもなんかちょっと、変な間柄になってしまって、まあ僕はどっちか言ったらこう道を外してしまったみたいな感じでございますよ。だからこう、まあ俺とね、関わったってメリットもないみたいな状態に、なんかそんな風な感じになったんでしょうね。ほんで、その時に、まあ、ある時、青春ベジタブルスペシャルみたいなのを KBS 京都で、やることになったんでしょうね。森脇さんとアシスタントは小川恵理子ちゃんとで。それで、まあ、TKO とかも来てたんかな。その時、まあ、その時のマネージャーが、武井くんも、参加しましょうよ。で、まあ、大阪、京都まで、東京からの交通費も出していただいて、んで、まあ、青春ベジタブルスペシャルみたいな。まあ、全部が全部そうじゃないんかも、その、時間枠だけ、青春ベジタブルというコーナーにしたんか、そこはもう一つようわからんかったんですけど、まあ、僕が行った時に、もう、アシスタント小川恵理子ちゃん、森脇健児さんって言って、他のメンバーは、その時のベンチウォーマーズとかでもうほとんどいてなくて、安田大サーカスとか遊んで、他のまあ、松竹の後輩。もう、俺とは全く関わりのない、まあ、新しい森脇健児ワールドの中で、もう行った時点で、もう、俺はアウェイ感を感じて、なんか、よそ者が来たみたいな。まあまあ、その時に、まあ本番始まって、まあ僕の出番になって、出た時にも、なんかアウェー感で、なんかもう全然歓迎されてるような様子もなく、ほんでまあ青春ベジタブルスペシャルというくくってるから、俺は、その時代のテル、みたいな雰囲気で喋り出したんですけど、もう正直で森脇さんに、すべて透かされました。え？
ほんで、まあ、番組が終わった後に、まあ、なんか、俺の横でこう、他のやつと喋ってる時、俺は後を振り返らない。まあ、そんなラジオやったって、って言ってる時に、俺、すごく、え、どういうことやねんと。だって、青春ベジタブルスペシャルなんやろって。その時代のリスナーに対してはその時代のことでやろうとして、俺はそれに合わせて、そのニーズに合わせてやってることに、過去を追わないんだ。だったらそんなタイトルでそんな風なことやんなよって俺心の中で思って、ほんでなんで俺を読んだんやって、マネージャーにも腹立って、あ、ほんで、まあなんか、はめられたみたいに俺感じて、孤独感を感じて、ほんでまあ、終わった後、KBS でちょっとした打ち上げがあったんですけど、僕はそれに参加せずに、もう誰に声をかけずに、まあ、お疲れ様でした、だけ言って、スッと帰ったんですよ。それで、まあ、京都の街を一人で歩いて、僕正直で、泣きました。ああ、そういうことなんか、松竹一旦やめて、出戻ってきて、まあ、そんな風に、されるんや、と思ったら、あ、俺もなんか、悪いことしたんや、みたいな、なんか、罪人が、罪償いをしろよ、みたいな、なんか、そんなノリが見えてきて、すっごく悲しくなって、あ、そうか、とか言って、まあ、そっから一人で東京へ帰りましたよ。まあ、それから、まあ、兄貴が病気で亡くなったりとかして、母親が一人になってしまったりとか、そんないろんなことがあって、まあ、大阪に戻ってたんですが、そっから、まあ、一旦、芸人を辞めようと思って実家に帰って、でも一日で、やっぱりって言って結論出して、また大阪に戻ってきて、そっから、まあ、店やりながら、また大阪で正直芸能の芸人として頑張ってたんですが、まあ、松竹芸能を立ち上げた勝忠夫社長という方が亡くなられて、その方はもともと松竹株式会社、映画会社の社員の方が、松竹芸能っていう、会社を立ち上げて演芸の番組を、番組じゃない、事務所。それが、その方が亡くなられて、その松竹芸能というソフトが、松竹株式会社内松竹芸能というソフトになってしまって、松竹株式会社の役員の執行の人が社長になって、全く別体制。僕はもうその組織の中っていうのは、正直で全く関わりがなくて、まあまあ社長自身は僕より年下で、それで一回ね、新年会を、毎年養成所の頃から新年会やってましたよ。すごい楽しかったです。そんなもん、全然変わりまして、その今の社長をはじめ、新年会やってた。まあそこでも僕はアウェーですよ。誰かと、仲良くなったわけでもなし、出戻りがみたいな感じで。まあそこで、まあ森脇さんが筆頭でこうマイクでまあいろいろこうわー盛り上げて、いろいろ一人ずつ芸人呼んで、いろいろやって、俺はそこに呼ばれなかったです。ほんで終わった後に、テルもうなんかやらへんのかみたいなこと言ってきて、そんなもん、ねえ、ちっちゃい事務所っていう、正直芸の中で、一人がそういうことやって、派閥みたいになんかこんなん俺は、みたいなやるの。いやいや、僕は、みたいな。なんやねん、これって。もうその中で、アウェー感を感じて、会社ごと、まあ、なんかもう僕は疎外感を感じて、孤独感を感じて、まあそこを立ち去って、まあまあ、年齢もあったりとか、遠慮があったりとか、昔のまあ10代の頃の、ヤンキー魂みたいな、やんちゃなところをもうちょっと一個置いて、ここはもう引くべきやと。ヤクザやないんやからって、もう、我慢して、まあそれで、ね、そうなんですよ。まあ、いろんなことがありまして、それで、まあ、東京を出てきて、それで、まあ、一から、またもう8年ぐらい前から、呼び込みライブを始めて、東京でいろいろこう自分でやってたんですよ。呼び込みライブっていうのを一人で立ち上げて、やってる中で、それで、まあ、
ある時 NHK の新人ディレクター北島君っていう方と知り合うことができて、そっから後に武井照彦を密着取材したいと、これ NHK で地上波で流しますと、ヒューマン、人物語という人間密着みたいなんで、武井照彦が全てを捨てて東京で、それの取材を1年間密着取材をやることになりまして、それでまあ太田プロダクションに入って養成所でレッスンしてたりとか R1 に挑戦したりするところを密着されて、それで俺その時にまあ僕からの提案で、僕師匠が若い隼人って言ってるんですけど、その弟子軍団と皆さんと一緒に、久々に再会するとこみたいな、どうですかねみたいな提案したんですよ。あ、それいいですねって。ほんでそこに森脇健児さんも同じ弟子仲間なんですよって、そうなのって。僕の狙いはまあ、あの他の弟子たちも映像だけで、コメントは全部まあ大抵はカットはされるだろうけど、まあ森脇さんがあのまあ代表としてまあ知名度もあるし、ほんで森脇さんはオンエアとして残るだろうと、まあ僕の気持ちの中でやっぱりこれでなんか感謝のつもりで、出ていただいて、それでまあこれをきっかけにもう一回そういう関係になれたらなという思いで提案して、ディレクターもおーやりましょうって。ほんでまあ制作費がすごいですからね NHK、 それでスタッフも全部大阪に行って、弟子の人みんな集まってもらって、森脇さんも来ていただいて、でまあその時ディレクターとかその時のまあイメージって、森脇さん、森脇健児って何者なのみたいな、面白いのみたいな、結構そういうノリがあんのよ。いやいや、ラジオ一緒にやられてて、むちゃくちゃおもろい頭のいい人ですよって、ほんでブチ切れてますよみたいなこと言ってた、そうなのみたいなんで、ほんでまあいざこうカメラ回し出したら、まあ僕もちょっとここでジャブを入れて、森脇さんとおもろいんですよっていうところを、久しぶりです山田正人って振ったんですよ。そしたら森脇さんがそこが何かに触れたらしくて、切れて、おい、ちょっとやめてくれみたいな。で、ディレクターも笑おうとしたら、え?みたいになって、そこでもうちょっとカットカットみたいになって、結局そういう風な空気で、もうその下りっていうか、その弟子軍団も全員そこをカットせざるなく終えなくなって、ほんでディレクターも、え、なんなの?って、普通あの時乗るちゃいますの?みたいな。だから俺も、あ、森脇さんに申し訳ないこと、なんか気悪いことでも、森脇さん、あんた芸人やろみたいな、なんかすごくそれでもう嫌な気持ちになって、俺素直にまあ感謝のつもりで、ほんでまあたかが俺のことであったとしても NHK って全国ね、で見てるし、半端ない視聴率だし、それで森脇さんの立ち位置っていうのはちゃんと上に上げて、そっからのコメントっていう部分で僕は十分立てて演出したつもりですけどっていう気持ちも打ち砕かれたような気がして、あ、もうこんだけ嫌われてるんやと。ほんでもう俺もバカ少女、昔セイント PC ハイスクールってテレビ東京で僕が司会でやってたんですけど、実はそれって森脇健児さんにオファーが来たやつなんですが、森脇健児さんが忙しすぎて、まあ番組のどれをっていうのを選んだんでしょうね。で、これはって言ってセイント PC ハイスクールを蹴ったんですよね。その、じゃあ他誰かいてますかいうことで、俺が後釜であれ抜擢されたんですよ。ほんで、まあはっきり言って森脇健児オファーしてたのに、竹井照彦ってなんやねんって、まあ、スタッフもなんかアウェーかって、扱い方も存在でしたよ。でも俺なりに一生懸命やったら、だんだんスタッフが認め出してくれて、あ、面白いよみたいになって、ほんで、見てる視聴者の中学生とかが、てる先生、てる先生って、この、見てくれてるサー君とかいうのも、その番組きっかけで俺を先生、先生呼んでくれるなって。ほんで、ある時ディレクターが、矢吹さんっていうディレクター、ブチ切れてる、僕すっごい面白いディレクターなんですが、その人が、一緒に六本木で飲んでる時に、武井さんって森脇健児より面白いよねって言った時に、俺はいやいや、あの人を超えることなんてってすごく謙虚に、謙虚というか本当に素直にそう思った、いやいやって言ったアホさ加減なんですよ。その時にディレクターが、あ、この人って森脇健児を超える気ないんやとか、そういう人、なんかそこにちっちゃく見られた、損した部分もあるんですよ。でもそんな思いでやってるのに NHK でそれはないやろって思ったのは確かです。まあ、去年の3月に、
疎遠になってた、整備時のイベント丸太町橋の下、そこで、リスナーが俺らは誰も行ってないのに集まってましたよっていうのが、その一人のリスナーの男の子、昔からこうその時中学生やった子が、男の子が今はもうタクシーの運転手やってるんですけど、その子が写メを送ってきてくれて、その時にまあ5人ぐらいいてて、その写メを見た時にすごくまあ俺一体何してるんやろみたいな、なんか疎外感みたいな部分があって、全員が敵や思ってたけど、あ、俺のことをまだ味方やって思ってくれてる人いてるんやって思って、あ、こんな人に対して申し訳ない。それで、よし、ほな来年の3月26日に丸太町橋の下で集まろうや、その代わりおっきなことをしようや、そのために俺も地上波に出てないし、何するかって毎日 YouTube という、俺ははっきり言ってこの YouTube にこれに対してちょっと地上波を目指してるテレビというのを、一番思ってることに関して、 YouTube でこんなど素人がやるようなみたいな気持ち本当にあったんですよ。でもこれしか方法がないからって、でも番組としてちゃんと意識して毎日いろんなことを考えてやっていくから、皆さんを見てと思ってやってたんですよ。で、まあ、ここでちょっと本音言いますよね。まあ、そのリスナーに対してとかにあったんやけど、本音は、俺がこれをやることによって、当時、整備時を一緒にやってた、他のベンチウォーマーズとか、そういうことか、ほんで、まあ、森脇さんとか、そういう人が関わってもらうために、俺はやり始めたんですよ。うん、こっちからなんか連絡してね、こうやってくれとか言うのは、なんかおこがましいと思うし、それとなんか、なんでって言われたら、そのためにやっぱりずっと一生懸命やってて、あ、そろそろちょっと武井に声かけたろかみたいなが、それを期待して毎日やってたんですよ。それで、いや、何にも反応がないし、うん。はっきり言って知らんがなって思ってるんだろうねと。んで、俺自身が、この、青春野菜というタイトルをあえてつけたのは、青春ベジタブルの青春青春、ベジタブルは野菜。で、青春野菜という、整備上すごく意識した。なんで意識したのか、別にそれに、俺はおんぶに抱っこするつもりも何にもないし、これは、俺は、正直言って、整備上のメンバー、で、森脇さんにも届けと思ったの。ほんで、一緒に何かっていう気持ちになってもらおうと思った時に、そんで、やっぱり326に、来ていただきたいと思ったの。で、その時に、あれから配信して半年ぐらい経って、あかん、こんなんでは伝わらんと思って、じゃあ俺、アホやから、どうやっていいかわからんから、東京から歩いて京都まで行くわ。で、それをずっとやって、本当にこれは誰もやったことなんだろうけど、しんどかった、死ぬ思いした。ほんまにこれは何をやってるかって言ったら、整備時のメンバーに伝えたかったの。ほんで、正直、俺本音で言うわ。もう1ヶ月半も見ていただいて、途中で応援してくれた、まあ、サー君とか、他の子とか、まあ、いろんな何人か、すっごくこう、差し入れしてくれた、応援してくれた、すっごく嬉しかったし、コメントもいただいて、ただ、反応が周りの何にもないし、それで俺正直で、ゴールの時に、これは本当に自分の甘え。んで、アホとちゃうかと思って、俺正直で、整備時のメンバーとか、リスナーとか、まあ、森脇さんも俺、来るんちゃうかという期待があったの。そっから俺はもしも来ていただいてたら、そこで俺、いろんな名前言ってすいません。で、ぜひ、3月26日、やっていただけないでしょうか。あなたの番組です。僕はあくまでもサブです。僕は、俺がメインじゃないし、みんなで森脇さんを筆頭に、あなたを立てて、イベントをやりましょうって言いたかったの。で、
俺がもしも先輩やったら、俺やったら行く。どういう感情があったとしても。ほんで、俺はも森脇さん来たら、ありがとうございます。じゃあ326。いや、それは俺は参加せえへんけどな。せえへんのかいみたいなんで、笑いで終わるみたいな。俺はなんかそんなこと思ってたけど、何一つ反応なかったから、あ、こういうことなんやと。もうはっきり言って、俺はタレントという枠の中から外れたように思われてるし、俺とか変わって何のメリットがあんねんみたいな。ほんで、うん、なんかそういうことなんやと思って、俺はその、正直言います。うん。ゴールした時に、東京から歩いて、その時に誰も来てない、まあ一人二人は来てくれてたけど、あの時点でもう俺、この番組やめよう思ったんですよ。でも、一応約束してるし、じゃあ、それやったら3月26日 目当てに目指して、俺がコツコツ、もう俺一人でやり遂げようと。別に性別というイベントでなくても、ええやん。でも、元整備士のリスナーが元から始まったことやし、うん、その名前というのは置いとかないけないだろうしとかって思いながらやってたんですけど、さあさあその中でコロナがあって、それでこれはとてもじゃないけど無理。ほんで、もうちゃんとしたことをやろう。なんでかと、俺一人やん。俺一人が丸太バチバチの下へ来て、俺とて何がみんなお得感があんねんと思ってよ。やっぱりそれやったらちゃんとした、ネタをやって、ほんで音楽も取り入れて、ちゃんとしたショーをやろうと思って、今じゃ無理だとか言って、まあそんで、7月ぐらいに目処にやってたんですけど、もうどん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 コロナがとてもじゃないけど、まあその中で、うん、はっきり言って、まあ見ていただいてる方に、このイベントに行くよとかいうコメントとかも全くなかったし、ああ、もう無理なんや。ほんでコロナがこんなになってるし、皆さんももうこんなことで行けるかいと思って、まあそこで途中報告みたいなのもやめとこうと、そんなもん知らんがな、聞いてへんがなってなってるんやろなと思ってやってたら、まあなんでちゃんと責任持って、報告すべきちゃうみたいなことがたくさんこういった。こんだけ楽しみにしてくれてたんだったら、最初からいろいろ反応してくれよと思いながら、でも、真摯になって、よし、ほな、こうやっていこう。ああやっていこう。とかって、思ったんですよ。さあ、ここからです。まあ、結論を言います。まあ、いろんなコメントをいただいて、一つは、青春ベジタブルのイベントやるんやったら、森脇さんの許可を取ったの？松竹芸能の許可を取ったの？奥田ディレクターの KBS の許可を取ったの？青春ベジタブルはあなたのもんじゃないし、森脇さんのもんだし、なんか、違和感を感じるし、みたいなご意見もいただいたんですよ。はっきり言って、僕は、それを、この青春ベジタブルということに寄っかかって、これをなんか利用して何かって全く思ってないんですよ。うん、ただ、本当に、例えばですよ、これを森脇さんに電話して、青春ベジタブルのイベントやろうと思うんですよ、僕が。おー、やったらええんちゃうか、うん、まあ俺は、うん、まあまあ、でもまあ青春ベジタブルというタイトルは、うん、まああんまり、うん、どうかな、ぐらいの話で、使いしてくると思う、こういう言い方したらそんなもんなんですよ。うん。だから、いやいや、もう勝手にやったらええんちゃうってし、いうノリなんですよ。例えばこれをわざわざ許可取るとか、もう相手にしてないと思うんですよ。だから僕自身も、じゃあこれを本当に、こう、あ、一緒に考えたろうかとか思ってもらうには、と思って東京から歩いていったんですよ。それはリスナーに対しても、もちろん一番は性別のメンバー、森脇さんに対してやったんですよ。でも、うん、そんなことも伝われへんかったし、それはどないしたみたいな感じなんです。ただ、そういうご意見を聞いたときに、確かに
青春ベジタブルは僕だけのもんじゃないし、森脇さんが立ち上げたもんやし、俺のファンにね、森脇さんの元々の作ってた青ベジのファンたちがたくさんいる。それをこういう風にやるのは不愉快に思うっていう人が、たとえ一人であったとしても、それは真摯に受け止めるべきやし、俺は、あ、これはいけないなと思ったの。だから結論から言います。イベントはやめます。性別というタイトルのイベントというか、イベント自体をやめます。もう、うん、はっきり言って、せっかく楽しみにしてくれた子もおるけど、やることに不愉快な気持ちを持ってる人もおる。だから、俺は絶対に、僕はやっぱり、すっごく精神になった精神ベジタブルを汚すような気がするの。それをやることによって。いや、賛成の人も、おりゃ反対の人もおる。でも、これ全員がハッピーでなかったら。ほんで、俺も別にそれに寄っかかったことをやろうとは思ってないのにそうなってしまったの。じゃあもうやめます。ごめんなさい。ほんまにもうごめんなさい。やめます。そして、改めて、武井輝彦のイベントをいつか、やろうと思っております。だから、いろんなご意見くださってもありがたいです。なんでみたいなご意見もください。はい。本音で僕、今語っております。それと、もう一つ。この、武井輝彦チャンネル、青春野菜。このチャンネルも、今日で配信をやめます。僕もはっきり言って、これは最初始めたきっかけっていうのは、本当に丸太橋の下でいてた5人、その人たちの気持ちに対してやってたのと、それと俺自身がそのきっかけでやっていったことに、俺自身地上波で本当に表現することができなくて、今この時代唯一接点を持てるのがこの YouTube であって、あ、俺まだこれでタレントまがいじゃないけど、芸人まがいでおらしてくれるんや。それで見てる方とつながることができるんやっていう、俺の芸人の支えでもあったんです。それが、やっぱりつながってるところに違う不快を持ってたりしてる人がいてたりしたら、やっぱ俺寂しいです。俺、本当にこれ芸人人生の支えだったんです、これ。だからこそ、俺はずっと続けてきたんですけど、今こうなった時に、やっぱりこのチャンネルはもうやめた方がいいと思います。だから今日で最後の配信です。皆さん本当に606回ありがとうございました。それで、まあ、これからどうするか、また、チャンネルを立ち上げるかもわかりません。だって僕これしかないんですもん、今。でも、この青春ベジタブルを匂わす青春野菜とか、そういう丸太橋の下のイベントホールを借りてのイベントとか、全部これをやめようと。んで、武井輝彦っていう、うん、僕はもう整備人に対しての思いとか、そういう部分は俺は、うん、イベントを最後にすることでと思ったけど、でもそれもすごく難しい。ほんで嫌な思いをする人もいてるんやなということで、そんなことを受けながら今日までやったことに対して、十分分かってほしい。そして青春ベジタブルスペシャルを昔やった時、森脇さんが言った一言、昔を追ってどうすんねん。俺は、先を見てるからって言った言葉、その時はすごく腹立ったけど、俺今、そうしようと思ってます。もう、武井輝彦の今、これから、うん、をやる番組になって、チャンネルを立ち上げるかもわかりません。でも、武井輝彦チャンネル、テレラジオ、青春野菜、今日で配信が、終わります。本当に皆さん606回どうもありがとうございました。また違う形で
出会える日を楽しみにしとってください。